大将。あ、私、私はもう散々あちこちで、あの、使って言わせてもらってますんで。あ、すいません。大将でいます。どうも、ね、もうここはもうね、触ると熱い人たちばっかりなんで、全く、私の出る幕もないなっていう感じなんですけど、最近、東京の方で、婚姻さん周りを少し始めさせていただきました。まだ会えたのは本当に数人、2人しかいないんですけど、まあ、それでもやっぱりそこは学会時代妙に訓練は受けてきたので、会えなくても別にそれは、まあ、また次の課題が一つ残ったっていうことで、またそれはクリアできればいいんだなと。だから逆に言うと、どんな人なんだろう、会ってみたいなっていう、まあ、それこそ私より先輩の人たちばっかりなわけで、会って、まあいろんな状況の人も いらっしゃるとは思います。だけど、まあ、とにかく会わないと始まらないし、まあ、会えなくても別に、また通うことも、まあ、どちらかというと、性格的に私は苦ではないので、それが千葉だろうが茨城だろうが神奈川だろうが、半分ドライブ半分ドライブ気分で、行けるところでもありますしね、とにかくまず婚姻さん、先ほど豊田さんにも言ったんですけども、まずご本尊様をいただいた人から、これ勝手に私が順位というか、つけちゃってるだけなんですけど、まあ、ご本尊様の状況をね、見させてもらいたいっていうこともありますし、またそういう時にまたね、お忙しいとは思いますけど、田村さんなんかも、はい、堀野さんもね、いや本当やっぱすごいんだよ新人はっていうことをね、またお力借りる時もきっと来ると思いますんで、いろんな人がいろんな人に話していただくっていうのがね、やっぱり一番いいんじゃないか。その取っかかりっていうか、そういう意味では名簿上の私にとっては未知の人なんで、未知の人たちとお会いする楽しみを込めてね、させてもらっております。でなおかつ、また自分自身の着服の輪もですね、どんどん広げていってる最中でございまして、もうこうなったらもうそう噂が広がって、埼玉の方は会ってくれないメンバーがだいぶいるんですけども、まあそれに構わず、もう高校の、まあ、もう未活のやつももう全部含めて、もう片っ端からあいつもそうですよ、そうかだったな、あいつもそうかだったなっていうのを思い出しながらですね、こちらもまた名簿を、押し入れの奥から出してきて、小学校の、卒業文集やアルバムに住所が書いてある、あ、こいつもそうかだった、こいつもそうかだったっていうところから、会うことを始めております。とにかく、できる限り、自分が会える限り、時間のある限りなんですけれども、やっていくうちにもう、なんですかね、とにかく、これも楽しいです、とにかくまた あいつがどういうふうに変わってるんだろうなっていうふうに、これも半分未知の、未知の人たちとまた会えるんだっていう、気持ちになぜか、なっているので、ここまで、私も、もう弱い50、今年8になるんですが、こんな気持ちになれるんだっていうね、非常に、もうとにかく楽しいです。すごい。人に会うのが、人に会って話すのは苦痛な方じゃないんですけども、ことさら新人の話となるとね、また特別なものがあったんですが、もうとにかく今はもうそれこそさっきの豊田さんのお話じゃないんですけど、相手が入信するしないで、ましてガチガチの創価だからとか、一切関係なくですね、とにかく新人の話をしていくっていうことが、できるっていう相手がいるっていうのがまた自分にも幸せだなって思いますし、そういうことを一つ一つ自分で洗い出しながら、また自分自身また活動を進めていきたいなと
というふうに思っております。以上です。いや若返ったよね。いや恥ずかしいです、うん、やっぱり最初来た時はくたびれてましたよ。もう自分の中では方法の定例、だったんでね。もう豊田さん家行った時は、もうそれこそ、まあ、夜も眠れなかったですし、まあ、将来のことも不安だったですし、私もあの脊髄を、怪我して、いるんで、体がだんだんこういうこと聞かなくなってくる、それこそ本当に自分じゃ足上げてるつもりが上がってなくて階段でつまずくだとかね、そういうことがいっぱいあって、これどうなっちゃうんだろうっていう不安の中で、本当に酒飲んでも夜は眠れないし、もうとにかく不安だらけだったのが、もう本当にご本尊様をいただいた瞬間からってわけじゃないですけども、まあ、安心感、もう本当にもう何もいらないと思います、今でも。何もいらないって言っちゃうと語弊があるかもしれないですけど、本当に、まあ、これ以上何も、多くも別に、望んでるわけじゃなく、ああでもこれだ、本当にやっぱり、まあ、創価時代も若い頃はありましたけども、とにかく信心の話ができると、いうことが、当然自分ももう一回研鑽しなくちゃいけないわけですし、ああこんなこともあったの、さっき の、 私も、ね、58になる56年間、まあ、一応言う創価時代も含めると、でも初めて聞いたんですね、その何ですか、さっき の、 5時7時、ああそうでね、そうか、そう、学会じゃ教えてくんないですから、あんまり文章になってないからね、はい、そうでんだから、うん、いやもうだからね、知らないことだらけなんですよ、50年以上やってたって、はいはい、若い子ないんですよ、だけどもう新しいこと聞くたんびに、もう本当にね、もうなんて言うんでしょう、常に自分の心の中がこう現れていく、はい、そうだったのっていうことがついさっき知ったこともあるので、そういう意味ではみんな何も変わらないですわ。知ってるようで、知ったかぶりするのが一番ね、やっぱり仏法上は良くないので、知らないっていうことで謙虚に学んでいくっていう姿勢をつけさせていただいてるなっていう、今本当にその喜びが、本当にだから逆に人に会いたいですね、拙い私の話でも聞いてくれる人がいる限りは、また会ってくれる人がいる限りは、これからもこれを続けていきたいなと。いやここ1年間ぐらいで急になんか変わったよね。やっぱりまあやっぱ育成だよな。下駄業ですからね、育成もね。まあそう、でもこのね、まあ、ね、あのやっぱりパワーっていうかね、やっぱりもうみんなこう服をかけていく、まあこれにやっぱりみんなもう私もそうなんですけども、やっぱりそういうことに触発されてるっていうことが非常に大きいですね、考えてみれば私のおいっ子めいっ子のよりもさらに下なんで、そうなんですよ。おいくつなんですか今、言ったやんか。聞いてねえんか、人の話。結構ね、いなかったか、結構俺それ慣れてきた。慣れてきた。ところ大体もう、ここはちょっとやりきってるもん、ね、面白い。もうだから本当にそういう意味では、本当にこの人たちがにまた出会えたっていうことも含めてね、もう一回、まあ、そこは年齢ではなく、本当に心を一つにし、もうそれこそ痛い両親で、自分のできる限り、自分の強みをまた生かしてやっていければなというふうに思っております。はい、本当にありがたいと思ってるんですよ。ありがとうございます。でも楽しいよね、その創価とかさ、顕彰の場合も型がもうフォーマットが決まってて、で上からこう流れてきて、でそれにただ自分はまあやると、でもうちらは違うもんね、みんなで相談しながらどういうふうにやっていくとか、そうそうそう、こういうふうにやっていこうよとかさ、自分たちでこう一つの組織っていうかを作り上げてる最中じゃないですか。だから皆さんがこそがもうなんていうかね、
そのまんまですよ。皆さんの発想、皆さんの行動がもうそのままいいものはだんだん歴史を作っていってもらえるわけだから、まあ張り合いは張り合いだよね。人のものじゃないしね、はい、で10年も経った時さ語り合うわけですよ。すごいこと、北関東首都圏がすごいことになった時さ、あの頃待ったよなとか言ってさ、そういういい思い出がね、まさにその、南無妙法蓮華経と我も唱え他をも唱えんことこそ根性人愛の思い出なるべきっていうね、本当それは感じますよ。だからね、本当にありがたいと思ってるんですよ。じゃあ